パパです。ツバです。今日はお稲荷さんを買いに行ってきます。はい。はい。家の近くにお稲荷庵っていうちょっと沖縄稲荷の有名なお店があるので、そこに買いに行きたいと思います。うん、昔はね、沖縄にね移住してばっかりの時はね、世代ってよくね買いに行ってたんだけど、もう5年以上行ってないかな。もう家のすぐ裏なんですが、5年以上行ってないんですけど、まあ今日はねあのゴールデンウィークなんで、久々におやつがてらね買いに行きたいと思います。でね、狙いはね、まあ沖縄のお稲荷4つ、1人1個と、あと骨なしチキンが2個と、あと妻がポップチキンです。あのカップに入ったチキン、それが新メニューでね、あの、まあ、5年ぐらい行ってなかったんで、昔なかったメニューができてて、それが妻大好きなんだよね、うん、ファミマのねポップチキンで、ね、よく食べてるんで、まあ、お稲荷屋で美味しかったらね、それをね大好物になるかもしれない。聞いてるかおい。行きたいと思います。じゃあレッツゴー。シャックリが出る。大丈夫。シャックリといえばね、昨日ツアーさ、パパとキャンカー泊まったじゃん。寝ながらシャックリしてたよ、そういえば。起きるかなと思ったけど、ね、起きないで寝たままシャックリしてた。シャックリしてるから注文できない。やばいな。はい、ツアー着きました。ここです、お稲荷屋。今日はゴールデンウィーク5月4日ですが、やってるかな。さっき5月3日って言った。やってるっぽいな。よし、入ろう。見て、売り切れ次第終了だって。売り切れしたらどうする。はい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 。あ、カード使えるね。こうイートインもあるんだ。イートイン、いいよ。骨なしチキンを2つとポップチキンを2つと稲荷飯を4つ用意します。以上です。合計が1320円。はい。ちょっと目でかくなった。目あ、来たよ。よっしゃ、ツアーゲットしたな。よし、こっち行って食べようか。よしよし、美味しければいいね、ポップチキンね。そしたらこんなさ近場でさ、お前に喋れるよ。何してる、ディフェンス、ディフェンス。はい、妻、はい、帰ってきましたね。これがほら沖縄のお稲荷さんなんだよね、うん、でこれが普通のチキン。これが普通のチキン。ちょっと袋持って、はい、袋の上に置く。これが普通のチキンで、はい、これがツバのお目当てポップチキン、はい、食べてください。いただきます。はい、うん、めちゃおいしい。うまい。グッドグッドグッド。これ結構お得だね。これ220円でしょ。で、これガーリック入ってないんでしょ。こっちはねかなりね匂いがガーリックの匂いがして強いんですがね、うん、こっちはちょっとパパにいい？あ、こっちはガーリック入ってないわ。ノーマルチキン。こっち結構匂いするでしょ。ね。よかったね。うん、大好物。美味しい？あ、よかった。パクついてますね。オッケーオッケー。じゃあこれからね、うん、これ大好物でね、たまに買いに行こうね。よし。じゃあゆっくり食べていいよ。じゃあ。またー。